Gundam Info.取り付く気か！
これほど腕を上げてるなんて、キラ。ご覧いただいている映像は、今まさにこの瞬間、我が国の領海からわずか20キロの地点で行われている戦闘の模様です。政府は不測の事態に備え、すでに軍の出動を命じ、緊急首長会議を招集しました。またカーペンタリアのザフト軍本部およびパナマの地球軍本部へ強く抗議し、早急な事態の収拾、両軍の近海からの退去を求めています。ムーミ様、許可なく領海に近づく武装艦に対する我が国の措置に例外はありますまい、穂村代表。はあ、しかしテレビ中継はあまりありがたくないと思いますがな。そうですな。くそ、かがり、待て。どうするつもりだ。離せ、これでは沈む。オーブのすぐそばだというのに。こんな、私はこんな、くそ。領海戦場にオーブ艦隊。何？助けに来てくれたの。領海に寄りすぎてるわ。取り返し15。しかしこれ以上寄ったら撃たれるわよ。そんな、オーブは友軍ではないのよ。平時ならまだしも、この状況では構うことはない。このまま領海へ突っ込め。オーブには私が話す。早く。かがりさん、展開中のオーブ艦隊より入電。接近中の地球軍艦艇およびザフト軍に通告する。機関らはオーブ連合首長国の領域に接近中である。速やかに進路を変更されたい。我が国は武装した船舶および航空機、モビルスーツ等の事前協議なき領域への侵入を一切認めない。速やかに転進せよ。何寝言を言っている。繰り返す。速やかに進路を変更せよ。この警告は最後通達である。本艦隊は転進が認められない場合、機関らに対して発砲する権限を有している。攻撃って俺たちも。そんな、何が中立だよ。アークエンジェルはオーブ制だぜ。構わん、このまま領海へ向かえ。この状況を見ていてよくそんなことが言えるな。アークエンジェルは今からオーブの領海に入る。だが攻撃はするな。なんだお前は。お前こそなんだ。お前では判断できんと言うなら行政府へつなげ。父よ、うずみならアスハを呼べ。私はかがりゆらアスハだ。かがり、アスハって代表市長の。何をバカなことを。姫様がそんな船に乗っておられるはずがなかろう。なんだと。仮に真実であったとしても、何の確証もなしにそんな言葉に従えるものではないわ。貴様、うん、ご心配なくってね。了解になんか入れないさ。その前に決める。毎度毎度。ディアカ、オーブ艦に当たる。回り込むんだ。そんなこと。くそ、これで
番2番エンジン被弾、48から55ブロックまで各駅閉鎖。水力が落ちます。高度維持できません。アスラン、これでは領海に落ちても仕方あるまい。心配はいらん。第二護衛艦軍の奉仕は優秀だ。うまくやるさ。わかりました。警告に従わない機関らに対し、我が国はこれより自衛権を行使するものとする。さて、とんだ茶番だが、致し方ありますまい。公式発表の文章は？すでに装甲の第二案が、いいでしょう。そちらはお任せする。あの船とモルゲンレーテには私が。はどうにも厄介なものだ、あの船は。今さら言っても仕方ありますまい。指示に従い船をドックに入れよう。この頃は軍とモルゲンレーテの島だ。衛星からでもここを伺うことはできない。そろそろあなたも正体を明かしていただけるのかしら。オーブリク軍第21特殊空挺部隊、レドニル・キサカ一佐だ。これでも護衛でね。あっちゃ、じゃあやっぱり本物。我々はこの措置をどう受け取ったらよろしいのでしょうか。それはこれから暴れる人物に直接聞かれる方がよろしかろう。オーブの指示、ウズミならアスハ様にな。こんな発表素直に信じろって言うのか。足つきはすでにオーブから離脱しました。なんて本気で言ってんの。それで済むって。俺たちバカにされてんのかね。やっぱ体調が若いからかな。リアッカ、そんなことはどうでもいい。だが、これがオーブの正式回答だという以上、ここで俺たちがいくら嘘だと騒いだところでどうにもならないということは確かだろう。何を押し切って通れば本国も巻き込む外交問題だ。ふん、さすがに冷静な判断だな、アスラン。いや、ザラ隊長だから。はい、そうですかって帰るわけ。カーペンタリアから圧力をかけてもらうが、すぐに解決しないようなら潜入する。それでいいか。足つきの動向を探るんですね。どうあれ、相手は仮にも一国家なんだ。確証もないまま俺たちの独断で不用意なことはできない。突破していきゃ足つきがいるさ。それでいいじゃない。ヘリオポリスとは違うぞ。軍の規模もな。オーブの軍事技術の高さは言うまでもないだろう。表向きは中立だが、裏はどうなっているのか計り知れない厄介な国なんだ。フッ、OK、従おう。俺なら突っ込んでますけどね。さすがザラ委員長閣下のご子息だ。ま、潜入ってのも面白そうだし、案外奴の
あのストライクのパイロットの顔を拝めるかもしれないぜ。こんな風にオーブに来るなんてな。ねえ、さ、こういう場合どうなんの？やっぱ降りたりってできないのかな？降りるって？いや、作戦行動中は除隊できないってのは知ってるよ。けどさ、休暇とか。可能性ゼロとは言わないがね。どのみち船を修理する時間も必要だし。ですよね。でもまあ、ここは難しい国でね。こうして入国させてくれただけでも結構驚きものだからな。大部川次第ってところさ。それは艦長たちが戻らないとわからんよ。父さんや母さんいるんだもんね。会いたいか？会えるといいな。フレイ、外が見たいの？うん、別に。はい、ありがとう。上陸できるかもしれないって。そう。フレイもオーブに家あるんでしょ？オーブにもあるけど、でも誰もいないもの。ママは小さい時に死んだし、パパも。ご承知の通り、我がオーブは中立だ。はい。公式には機関は我が軍に追われ、領海から離脱したということになっておる。はい。助けてくださったのはまさかお嬢様が乗っていたからではないですよね？いや、マナ。姫様、よくぞご無事で。国の命運と余ったれたバカ娘一人の命、計りにかけるとお思いか？失礼いたしました。そうであったならいっそ分かりやすくてよいがな。ヘリオポリスの件、巻き込まれ志願兵となったというこの国の子供たち、危機及ぶ戦場での X ナンバーの活躍、人命のみ救い、あの船とモビルスーツはこのまま沈めてしまった方が良いのではないかとだいぶ迷った。今でもこれで良かったものなのかわからん。申し訳ありません。ヘリオポリスや子供たちのこと、私などが申し上げる言葉ではありませんが、一個人としては本当に申し訳なく思っております。よい、あれはこちらにも非のあること、国の内部の問題でもあるのでな。我らが中立を保つのはナチュラル、コーディネーター、どちらも敵としたくないからだが、力なくばその意思を押し通すこともできず、だからといって力を持てばそれもまた狙われる。軍人である君らにはいらぬ話だろうがな。渦美様のお言葉もわかります。ですが我々は、ザフトは次々と新しい機体を投入してくるのだぞ。なのに利権絡みで役にも立たんことばかりに予算をつぎ込むバカな連中は、戦場でどれほどの兵が死んでいるかを数字でしか知らん。ともあれ、こちらも機関を沈めなかった最大の訳をお話しせねばならん。ストライクのこれまでの戦闘データと、パイロットであるコーディネーターキラ・ヤマトのモルゲン霊帝への技術協力を我が国は希望している。叶えばこちらもかなりの便宜を機関へ図れることとなろう。渦美様、それは。レイ、自分で歩ける？ダメでございます。あ、
私は反対です。この国は危険だ。そう言われたって。じゃあどうする。ここで船降りてみんなでアラスカまで泳ぐ。そういうことを言っているのではありません。修理に関しては代価をと。わかりますけどね。それで済むものかしら。何も言わなかったけど、ザフトからの圧力ももう当然あるはずよ。それでもかばってくれている理由はわかるでしょ。艦長がそうおっしゃるなら、私には反対する権限はありませんが、この件に関しましてはアラスカに着きました折に問題にさせていただきます。この件もだろ。また坊主には悪いけどな。ええ、はあ、もう、はあ、やめてください少佐、セクハラです。そう？クルーゼ隊アスランザナだ。ようこそ平和の国へ。それは古より誰もが知る戦いの構図。より多くの力を、より強き腕を欲し続けるのはそれゆえの豪華平和な明日を望む心か。だがその力の向く先を忘れた時、人は。次回「機動戦士ガンダムシード」「果てなきロンド」。繰り返されるその意味を知れ、ガンダム。完成品アクションフィギュアブランドロボット魂バージョンアニメシリーズに新展開。ロボット魂バージョンアニメオブザニュージェネレーションズ。バージョンアニメで培われた可動性能と多彩なエフェクト表現を継承し、機動戦士ガンダムシードの物語が今よみがえる。第1弾となるストライクガンダム、始まりの期待をバージョンアニメならではの独自機構で商品化。数々のエフェクトパーツが劇中のシーンを高い解像度で再現。あまたの少年少女を熱中させたあのドラマが、バージョンアニメシリーズの最新技術によってよみがえる。同時発売となる高機動戦闘用ストライカーパック、エールストライカー。翌月発売のザフト製量産型モビルスーツ、ジン。まだ見ぬライバルたちと共に、コズミックイラの歴史が再び幕を上げる。ロボット魂バージョンアニメオブザニュージェネレーションズ、2022年9月より展開スタート。令和の大地を駆け抜けろ、ガンダム。
In 1979, the Mobile Suit Gundam series made its broadcast TV debut. Over 50 series of theatrical and original video animations have been produced and have reached audiences through the globe. And now the world-famous robot anime is in the palm of your hands as a figure. From Tamashii Nations comes the pre-assembled figure series Gundam Universe. Presented in the international standard 6-inch scale, with its durable structure, dynamic action poses are easily recreated. Amazingly sculpted parts showcase perfect symmetry from any angle. Gundam Universe. A continuous new lineup in a collectible price.